しょ。すごい。こんにちは、みじゅです。今回はスバル WRX S4STI スポーツをお借りしておりまして、スバルさんが提供しているスバロードというアプリを使って群馬をね旅していきたいと思います。スタートがこちら道の駅こもちというところになります。実はこの道の駅こもちっていうのは、私がホンダのベゼルで車中泊日本一周してた時にこのこもちにね立ち寄った記憶があります。なのですごい思い出深い地からスタートできるのですごい嬉しいです。ということでこれから、道の駅こもちがスタート地点になっておりまして、この子 WRX S4STI スポーツでスバロードを走っていきたいと思います。私1年ぶりの再開になっております。実は私試乗会に初めて参加したのは WRX の試乗会が最初だったんですね。ちょうど1年前2021年11月に発表された車なので、1年経ってまた再び乗ることができてすごい嬉しい気持ちでいっぱいです。ではね、安全運転で全部で77キロの距離なんですけれども走っていきたいと思います。今回向かうのが島ブルーを目指して群馬の真ん中で彩りワインディングっていうことで、行きたいコースを選択する。そうするとこのみんなの評価、走りがいとか景色とか車映えとかそういったいろんな評価点で総合評価が出てます。でリワードっていうのが獲得できるんですね。なのでスバロード走ればそこのスタンプみたいなアプリ上でもらえるようになってます。このコースを選択する、ポチッ。そうすると、先ほどオープニング撮ったように道の駅こもちからスタートするコースになっています。で推奨コースが書かれていて、榛名湖南駐車場まで一気に走っていきたいと思います。ここから25キロの距離になっています。最後は島川ダムというところがゴールになります。 BGM としてアバと連携することができます。出発するのボタンが出てきます。ドライブコースの出発地点に到着しました。ここからドライブのお供をさせていただきます。どうぞよろしくお願いします。おー、ではスタートしていきたいと思います。榛名湖南駐車場に到着しました。で画面上ではこのように今駐車場に着いたよということで写真スポットをおすすめしてくれました。いくつか写真を撮ったんですけれども、そちらをこの後ご紹介したいと思います。でスバロードのアプリ自体、なんか普通のナビでは通らないような道を案内してくれるような仕様になっていたので、よいしょよいしょでね、普段は聞けないような解説見どころをなんかバスガイドさんが横にいるかのような、そんな案内でスバロードを案内してくれるのがすごい面白かったです。 WRX の走りの楽しさをね体感するのにめちゃくちゃいいコースだなって思いました。現在まだ20キロぐらい走ってないんですけれども、あと40キロぐらいコースが残っているので、これからも安全運転で進んでいきたいと思います。イニシャル D のマンホール、このイカホには5箇所だか6箇所こういうイニシャル D にちなんだマンホールがあるんですけれども、その一つをね回収することができました。こちらになります。じゃーん、あそこに看板があるんですけれども、渋川市マンホール探検マップということで、私も日本一周中に巡ったことがあるんだけど、今見つけたのは、あ、これか、ここだ。今見つけたのはこれで、こんな感じでスバロードを走りながらイニシャル D のスポットも回収できるので、よかったらぜひ一緒に回ってみてください。今群馬のスバロード走ってるんですけど、なんか私今までの人生で一
1日だけでこんなにダブルアルブルーのボディをね見たのは初めてです。っていうのがなんかここだスバロード走ってると結構ねスバル車をよく見かけるんですよ。さっきも BRZ 見たりインプレッサー見たりアウトバックもいたし、で今1個前のレヴォーグとすれ違ったりとかしたんですけど、なんかすごいダブルアルブルーがねたくさん走ってて面白いです。皆さん結構スバロード活用されて結構走ってる方も多いんだなって思います。さっきの春南港南駐車場に行った時とかももうスバル車が続々と入ってきて、あこれみんなチェックポイントだから来てんだなって感じで、なんか次の中継地点とかでもさっき会った方たちとね遭遇しそうな気がしてます。に到着しました。もう日が沈んじゃいそう。こんな感じの道の駅となっております。続いてこれかな、さっきアナウンスで手打ちそばが美味しいよって言ってたんですけど、ここですね。こんな感じの建物になっております。いやここで食べるおそば美味しそうですね。見てちっちゃい金魚の、でこの道の駅霊山竹山の向かいにはなんかすごい趣のある神社がありますね。すごい、あの木とかめちゃめちゃ太いよ。すごいよ。太い、でかい。千方神社の大欅。すごい大きい。ではルート案内再開したいと思います。ちょっと
ることによって、なんかねコーナーとかもしっかりと、もうなんていうんですかね、グリッドタイトに、しっかりと曲がってくれるような感じがあって、スポーツ走行とか、あとワインディング、結構高速域のワインディングとかでもロールを感じずにしっかりと路面を掴んで走ってくれる感じがすごい楽しかったですね。この STI スポーツはオプションとしてレカロシートを選択することができます。でこちらはレカロシート装着のモデルなんですけれども、なんかねサイドのサポートの部分がかなり高めにセットされてるんですね。なのでこういうワインディング走ってる時に、今右カーブで左側に重心がかかってるんですけれども、横のこの側面の部分がしっかりと腰をサポートしてくれるので、なんか横揺れに対して体がおっとっとってなることもないし、しっかりと運転姿勢を保ったまま運転することができます。だって腰あたりぐらいに中に鉄板が入ってるみたいなんですよ。なので腰を立ててくれるというか、起こしてくれるような機能になってるので、なんかそこでねしっかりと腰を、骨盤をね立てて座れるみたいな感じで、結構密着度の高い、ホールド性の高いシートになってるように感じます。座面の部分と、あと背中の背面の部分がベロア調みたいな素材になってるんですけれども、そちらベロアってなんか流れと逆に逆立てると、ちょっとなんていうんですかね、柄が出るというか模様が出るというか、逆立ちが出るじゃないですか。まあ、それを触ってみて試してみると分かると思うんですけれども、この座面はお尻に向かって毛並みが流れてるんですよ。で背面は下に向かって腰の方に向かって毛並みが流れてて、その毛並みを活用してさらにドライバーのね座ったサポート性を高めてくれるそうです。なのでそういう毛並みにまで着目してシート設計されてるって本当すごいなって思って結構感動してます。結構このシートは芯がしっかりしているような印象があるんですね。なので、最初乗ってみた時はちょっと疲れやすいかなって心配だったんですよ。でもなんか長期的に見るとワインディングを、そうですね、2時間ぐらい運転してると柔らかすぎると逆に体が疲れてきちゃうのかなって思って、程よい芯のあるシートの方がしっかりとホールドしてくれるし、体にね余計な負担がかからないというか、サポート性が全くない柔らかいシートだと多分自分の無意識のうちに体幹とか使って支えてたりとかして、逆にそっちの方が疲れちゃうんじゃないかなって思って、この芯がしっかりして、で横のサポート面もしっかりついているレカロシートの方が長期的に見ると疲れにくい形なんじゃないかな。やっぱり夕方になってきてしまいました。やっぱりもうすぐ12月ということで日が落ちるのも早いですね。ステアリング連動ヘッドランプという機能がありまして、こうやってハンドルを切った時に切った先をより多く照らしてくれるので、より見える範囲が広がるじゃないですか。なので視覚がね減っていくと思います。本日のお宿に到着しました。今現在時刻5時20分なんですけれども、すっかり日が暮れてしまいました。スバロードの正式なゴールは島川ダムというところなんですけれども、もうすっかり日が落ちて真っ暗な中ダムに行くのはちょっと怖かったので、今回はもう宿に直接来てしまいました。で朝島川ダムを見て、そして帰っていきたいなと思っております。スバロード最終目的地島川ダムに向かっています。お、ここかな、この右手かな、着いた、ゴールゴールしました。目の前ダムです。どんな感じなんだろう。レッツゴー。寒い寒い寒い、雨降ってる。島川ダム、ここかな。おお、到着しました。最終目的地です。北関東の紅葉の時期って結構早いんですね。ダムはこんな感じで、はい、広がっております。
今はね、朝の8時ぐらいですね。うわ、寒い。結構冷え込んでますね。先ほどダムの頂上でゴールゴールって言ってたんですけど、画面が一向に変わらないなって思ったら、正式なゴールはもうちょっと先だったようなので、ダムの下ですね。下の駐車場、400メートル先、島川ダムは左側です。はい、はい、本当のスバロードのゴールへ今向かっております。およそ400メートル先、左方向です。島川ダムに到着しました。運転お疲れ様でした。到着しました、無事。ということで、はい、今回こんな感じで旅のログがたまるようです。長時間のドライブお疲れ様でした。ということで、あの2日間にわたったので19時間と出てしまっているんですが、まあ、こんな感じで走った走行距離と時間と、あとリワードっていうスタンプみたいなものがアプリ上でもらえるようになっております。これを全国各地いろいろと集めていくのも楽しいかもしれないですね。で、ドライブが完了するとこんな感じで評価のボタンが出てくるんですね。なので、まあ当てはまるもの、良かったなっていう思うものにチェックを押していけばですね。私は走りがいがあった、車が映える場所があった、車窓の景色が素敵にクリックしました。で、アンケートがあって、まあこれを行って、はい、こんな感じで画面上でログがたまります。なんかこういうアプリ上でなんかコレクションみたいなことも楽しそうですよね。ちなみにこちらのスバロードアプリは2022年グッドデザイン賞にも選ばれています。こちらのスバロードのアプリではカーナビとかでは出てこないような走りがいのあるコースが出てくるので、そういったところが評価されてグッドデザイン賞に選ばれたそうです。ということで、今回はスバロードというアプリを利用して群馬北部のね、島ブルーを目指してというコースを試乗してみました。スバルならではの車両走行とかね、車両の性能をね、確かめるのにめちゃくちゃいいコースだったなと思います。皆さんもぜひ近所にスバロードなどありましたら、ぜひ走ってみてください。では本日もご視聴いただきありがとうございます。次の動画でお会いしましょう。じゃあねー。